おはようございます。太田です。5月11日土曜日です。今日スニーカーズから発売されるのがエアジョーダン1、それからショックス、ベイパーマックス、それとジョーダン11のローカットですね。ジョーダン1以外がウィメンズですね。で、僕が挑戦するのがエアジョーダン1のトラビス・スコットです。今日の9時からですね。これは競争率すごそうですね。もう桁違いに。なので、まあ当たればラッキーと。まあめちゃくちゃ欲しいんですけど、足数も多くないと思うし、販売店舗も少ないですよね。3つか4つとかじゃなかったかな。で、オンラインがこのスニーカーズとアトモスの抽選。まあ、最近この抽選エントリー、その10分間設けられてて、その間に応募するみたいな、エントリーするみたいな感じが結構競争率が高そうなスニーカーは、この抽選エントリー方式が採用されてますが、これは焦らずできるので、ちょっと嬉しいですね。もうほんと今日は宝くじと同じですよね。当たる確率はもう、本当にめちゃくちゃ低いんでしょうね、これは。数種が逆。これかっこいいですね。ああ、でもトラビス・スコット知らないのに買うんですかとかなんか言われそうなんですけど、知らないんですけど、僕は挑戦します。マイケル・ジョーダンを知ってるので、エア・ジョーダン1を知ってるので、それでいいんじゃないかなと。いや、むしろ、かっこいいから欲しいだけで全然十分だと思います。今回は本当に宝くじみたいな感じですけど、あとお祭りみたいな、そういう雰囲気もありますよね。僕の周りの友達も結構みんなこの一足を待ってて、昨日一昨日あたりからこの話ばっかりですね。もうむしろ本当にこの話しかしてないですね。はい、1分前となりました。よし、頑張りましょう。10秒前、5秒前、来ました。はい、時間が、締め切り30分設けられてる？長いですね、今回。行きましょう、抽選にエントリーする。抽選販売に進む。セキュリティコードを入れます。パスワード、オッケー。よし、あとは結果を待つのみですね。30分後か。30分結構長いですね。9時半までエントリーの受付時間があって、その後はいつも通りやっぱ10分ぐらい抽選のこの時間があって結果発表みたいな、そんな感じなのかな。まあ楽しみに待ちましょう。はい、ということでエントリーが締め切られました。いやー、ドキドキしますね。ちょっとだけ期待して待ってみようかなと。連敗もここで止めたいんですけど。ダメか。ですよね。甘くないですよね。今9時35分です。締め切りから5分経過して落選のお知らせ届きました。まあダメだろうなとは思ってはいたんですけど、この落選のお知らせが来るとやっぱりきついですよね。これはさすがにリストックはないかな。ということで今回はエアジョーダン1のトラビス・スコット、こちらにチャレンジしましたが、残念な結果となってしまいました。エアジョーダン1の苦手意識払拭できませんでした。連敗もストップできずに、これで5連敗かな。いやー、なかなか厳しいですね。
ということで今回は残念なんですが、次の戦いはナイキと堺のコラボ、ここに挑戦しようかなと思ってます。この2足、僕はどちらかといえば青の方が好きなんですけど、どちらも挑戦しようかなと思います。これが5月16日ですね。で、17、前回ダメだったエアフィアオブゴッドのレイド、今度は色違いで出てきますね。そんな感じですね。ちょっとここも気になるんですけど、2万7000円にちょっとビビってます。まあ、そんな感じですね。とりあえずは5月16のこの2足、堺の2足を行こうかなと、今のところはそんな感じです。ということで残念な結果となりましたが、今回はエアジョーダン1のトラビス・スコットでした。当たった方おめでとうございます。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。